なんだそれ、こんなの。
ックンチョ、なんて言うんだっけなこいつ、通称パックンチョ。ああ、ついに来ちゃったよ俺。これちょっといい。次の流し終わったらさ、ちょっとタックル交換してくれる？すごいこれ。ほら、こんなのもなんだそれ。何？打つのにそういう感じなの？また上がるじゃん。